こんにちは。旅先で見つけた美味しいお店を紹介するチャンネルです。今日も美味しいお店をご紹介いたしますので、メモ代わりにチャンネル登録といいねボタンをお願いいたします。今日は札幌人なら誰でも知っている超有名ラーメン屋さんへ伺いたいと思います。前回本店へお伺いしたので、今日は観光客の方が一番行きやすいすすきの店へ伺いたいと思います。すすきのの交差点から一本大通り側の都通りにあります。お店のキャパも大きいので、あまり外までは並びませんが、並んでる時は諦めてください。こんな感じですね。これは去年の9月の平日です。見た感じは海外の方が多い感じがします。こんな日もありました。去年の夏頃ですね。列もさらに長くなっちゃってます。今日は大丈夫なようです、感覚的にですが。外まで並んでる日は少ない気がします。こちらの階段まで並んでることは結構あるかもしれません。発見機で味噌ラーメン1100円を購入しました。値段が上がったんでしょうか。当たり前ですが、店内の壁は芸能人のサインだらけですね。本店も大きいですが、こちらも結構なキャパです。やっと順番が来ました。15分くらい待ったでしょうか。せっかくなので札幌クラシックもお願いいたしました。ラーメン来ました。味噌ラーメン1100円です。今や札幌味噌ラーメンのスタンダードだと思う方は多いのではないでしょうか。生姜はちょこんと乗せてあるわけではないんですね。最初から混ぜてあるみたいです。本店も確か同じでした。チャーシューに少しだけ生姜がついているところもまるっきり一緒です。久しぶりに食べられて嬉しいです。表面の油が本当に美味しいんです。とにかくスープが熱い。私はすみれさんのラーメンで食べ物の美味しさに温度が重要なことをつくづく理解しました。麺は森住製麺、黄色い縮れ麺です。私もすみれさん食べると札幌に帰ってきたことを実感します。チャーシューも脂身が少なくて私は好きな感じです。札幌在住の方もすみれさんを基準に話をする方が多いような気がします。すみれさんよりしょっぱいとか甘いとか。観光で札幌に来る方に間違いないラーメンって聞かれたら、私はすみれさんを勧めるかと思います。飲んだ最後にすみれと札幌クラシックで締める、札幌旅行の締めとしては最高ではないでしょうか。あと気のせいかもしれないのですが、本店より若干味が辛めのような気がするのですが、
皆さんはいかがでしょうか。辛いといっても唐辛子的な辛いではないです。味噌がやや辛めという感じでしょうか。少し欅さんに近いような気がしたのですが、いかがでしょうか。まあ酔っ払いのバカ舌なので、あんまり当てにはならないと思います。美味しいには変わりはないです。美味しかったです。ごちそうさまでした。すみれすすきの店さんは観光の方も地元の方も行きやすいので、並びたくない方は並んでないタイミングを見計らうしかないと思います。特に雪まつりや観光客が多い時はかなり激混みになるみたいです。24時30分までやっているので深夜を狙う方法も思いつきますが、最初に見ていただいた並んでいる映像は23時30分なので深夜でも結構混むみたいです。もし狙うなら開店早々の17時30分でしょうか。他の人気店に並んでいる時も思ったのですが、意外とみんなが混んでいると思っている時間帯の方が空いているような気がします。余談ですが、今これ新横浜でやってるんですよね。30年前のすみれさんの味が復活するみたいです。私は絶対行きたいのですが、今札幌にいるんですよね。最終日の週末しか行けないかもしれません。ごちそうさまでした。あれ、入った時は並んでいなかったのですが、外に列ができています。今日は平日火曜日、時間は22時10分です。みんな遅い時間だと空いてると思ってくるので、意外と遅い時間の方が混むと思います。場所がいいので空いてるタイミングを目視で見つける方が早いのではないかと思います。それでは最後までご視聴ありがとうございました。チャンネルが気に入っていただけたら、いいねボタンやチャンネル登録をお願いいたします。大変励みになります。